花をくわえてこちらに向かってくる猫ちゃん。この子はニュージーランドに住むフィギ。フィギは数年前に飼い主さんの家の庭に突然現れてお花を置いていくようになりました。この素敵な贈り物を嬉しく思った飼い主さんはこの子を家族に迎え入れることにしました。フィギは庭に椿の花が咲き始めるとそこから一つを選んで毎日届けてくれます。家族に愛を示してくれてるようでとても嬉しいと語る飼い主さん。このフィギの贈り物は花の季節が終わるまで続くそうです。飼い主さんを喜ばせようと毎日お花を届けてくれるフィギなのでした。